アロハ、今回はスタジオ恒例クリスマス大忘年会2023ドキュメンタリー。食べて飲んで踊って、きっとこの日この瞬間は福井で一番盛り上がってた様子をお届け。本外不出のはずだった爆笑大人の本気の余興もちらっとお見せします。まずは乾杯の様子からどうぞ。アロハ、このチャンネルでは国枝栄フラスタジオの活動、フラのこと、ハワイ文化、精神性を元気いっぱいお伝えしています。フラを愛するあなたに届けこの思い。チャンネル登録、コメントもお待ちしております。これからのますますの発展と今日の楽しい会を祝ってメリークリスマス。誰がかぶってるの？いいねー。成人式の私が出てきた。
めっちゃ笑ってるよ。買った人だけ勝ちよ。最初はグー、じゃんけんぽい、はい、私はいつも常にこう明るい波動でこうみんなのテンションを上げてお家の方も明るくなってひいては福井全体が明るくなって皆さんがこう盛り上がっていくのが嬉しいなっていつも感じています。いつもハイテンションでこれからも走り抜けたいと思いますのでこれからもどうぞよろしくお願いします。はい。